では皆さんお待たせしました。Python 3.11 新規の Async IO タスクグループと2022年の Async IO のハローイッシュワールドということでお話しさせていただきます。福田純也です。よろしくお願いします。はい、 ありがとうございます。はい、ちょっとあの機材トラブルで、PDF、発表者ノートが飛んでしまっていて、拙いところあるかもしれませんがご容赦ください。はい、ではお前誰よです。福田純也と言います。純也 FFF でツイッターやってます。本日のコード右側に貼ってますんでよかったら見てみてください。株式会社日本システム技研 JSL という会社、長野県の会社の所属です。ウェブエンジニアをしています。ギークラブ長野というコミュニティスペースを運営していまして、コワーキングもあるので長野にお越しの際はぜひ遊びに来てください。お仕事でバリューブックスというところで仕事をしています。本好きに愛されるサービスを目指して古本買取販売などをやっていますのでこちらもよかったら見てみてください。はい、宣伝です。Python 実践レシピという本を共著で書かせていただきました。2022年1月技術評論社さんから発売しています。Python 3エンジニア認定実践試験の試教材です。2冊目におすすめなのでぜひ辞書的に使ってあげてください。私はコーディング規約、型品と並行処理、並列処理なんかを担当しています。はい、では今日は Async IO の新しい機能と新しいハローイッシュワールド、ですね、ハローワールドっぽいものです。私の考える最強の敵なやつだと思っていただければなと思います。はい、皆さんここで Async IO を使ってらっしゃる方っていらっしゃいますか？ありがとうございます。はい、ですよね。なぜ使わないのでしょうか。ちょっとこの辺考えてみたいと思います。その前に Async IO の基本の機をちょっと簡単におさらいさせてください。はい、すいません。はい、Async IO は非同期のコードを書くための公式ライブラリです。複数のタスクを同時に処理します。 IO バウンドの処理、 DB アクセスとか HTTP リクエストなどで効果を発揮します。外部 API の ABC 同時に実行したいという場合、同期処理だと順番に実行するしかありません。ですが非同期処理だとまとめて実行できる、すごい簡単に言うと3分の1の時間でできるかもしれないというようなのが Async IO です。はい、で毎バージョン進化していて高レベル API が充実しています。とても書きやすいです。本や PyConJP2021 でそんなトークさせていただいてますのでぜひご覧になってみてください。はい、では使わない理由ちょっと考えてみましょう。ちょっとざっとこんな感じかなというふうに思います。ちょっと一個ずつ見ていきます。他の言語で書いちゃうっていうのもあるかなと。Go を書けるしなとか、最近あの Swift でコンカレンシーモジュールが追加されてすごいみたいな話もありますね。ただここの場ではちょっと主眼ではないので置かせてください。で慣れている同期処理で十分、いや IO がない、機械学習データ分析が中心で CPU バウンド、 CPU 頑張らせることが多いよということもあるかなと思います。このあたりは結局要件によりそうですが、私は Web エンジニアなので Web であれば、見せるという手段でデータ分析の結果を見せるとかっていうところであれば、ウェブを使って Async IO を使って作ってもいいんではないかなというふうに思います。はい、で、今日はここですね。非同期処理って予測できない動きをしそう、そんなイメージをお持ちの方いらっしゃるかなと思います。それはそう、皆さんもしかしたら経験あるかもしれないんですが、JavaScript での、 プロミスの扱い、全でコールバックとかそっちが動くんかいって思ったり、スレッドやマルチプロセスでの経験をで、そっちっていうのをお持ちの方もいらっしゃるかなというふうに思います。はたまた例外が起こったときどうなるんだろう。はい、この処理例外起こるとどうなりますかなんてレビューで言われること言ったことありませんか。はい、例外が起こったときに非同期だとどうなるかよくわからない、この平行に動いているタスクエクセプトしたらどうなるの、例外発生時他のタスクって一体どうなってるんだろうとかっていう、このあたりを解決してくれる新機能が Async IO タスクグループです。はい、例外のキャンセル、例外の補足とキャンセルに大きな特徴を持っています。はい、本日のゴールです。 Async IO を利用する上での例外処理とキャンセルについてお話しします。それぞれ 3.10 以前とこれから 3.11 以降のお話を比べ、コードを比べながらしていきたいと思います。例外こんなに簡単に書けるんだ、キャンセルってこうなるんだって思っていただけると嬉しいです。 Async IO タスクグループ試してみようと思っていただけると嬉しいです。Async IO タスクグループを使って予測可能で安全な Async IO の書き方、そして新しい定番となる、ハローイッシュワールドみたいなものを皆さんで模索、みんなで一緒にたどり着ければなというふうに思っております。
はい、なんでお前がこの話するのというところでモチベーションです。大きく2つあります。はい、1つは Python コアデベロッパーのユーリー・セリバノフさんのツイートでした。エシックアウェイトのオーサーの方ですね。タスクグループがマージされたときに興奮のツイートを連投していました。でちょっとキャプチャー貼ってるんですけど、ちょっとライクつけすぎてて気持ち悪いんですけど、はい。でまあ、このツイートを見てどんな機能なんだろうと思ってドキュメント読んでみたんですけど、ちょっとよく分かんなくて、何がそんなにいいのかなというところがモチベーションの一つです。そして2つ目、お世話になっている、今日もブース出ていますね、オライリーさんから出ている大好きな本で、ユージング エシンクアイオー イン パイソン という本があります。でこの中で分からないコードがありました。クイックスタート、だいぶ序盤のところで example3.2 というコードです。クイックスタートのコードなんですけど、まあ、こんな感じになっています。で何をしているんだろう、まあ、キャンセルしてるなとかっていうのを見ていて、はい。で、まあ、本自体は2020年に出ていて、高レベル API がだいぶ揃っているところでゲットイベントループとかっていうのを使っているなというふうに見ていました。なんでこれをやっているんだろうというところで、この example3.2 のコードが The Hello Ish World of Async IO というコードでした。はい、これを、タスクグループで刷新したいなというのが今回のモチベーションです。話すこと話さないことです。話すことは、Async IO の例外処理、進行文のエクセプトアスタリスクも触れたいと思います。でタスクのキャンセル、そして Async IO の新しいハローワールド。話さないこととしては Async IO の基本の話、冒頭のところでちょっとおさらいって書いた部分ぐらいです。でアプリケーションでの具体的な話、そしてアスギ、ウェブの話っていうのは今回のトークではしませんのでご了承ください。はい、注意です。皆さんご存知ですか、 Python 3.11 ってまだリリースされていません。CFP を書いていたときは10月3日予定だったんですが、まあ、現在10月24日予定になっています。動作確認は 3.11 の 0.0 の RC2 で行っています。ないとは思いますが、タスクグループが夢の機能になってしまう可能性もゼロではありません。このトークはそうなった場合はこのトークは皆様の心から消える仕組みになっているのでよろしくお願いいたします。はい、では Async IO タスクグループについて見ていきましょう。 Async IO タスクグループの機能としては複数のタスクをまとめて同時に処理をします。でこの機能だけだと 3.10 以前にも同様の機能があります。 Async IO Gather や Async IO Wait などです。まずは、タスクグループの公式ドキュメントのコードを見ていきましょう。はい、まあ、こんな感じです。コンテキストマネージャーで Async IO タスクグループを使って中でクリエイトタスク、サムコロ、アナザーコロという2つの非同期関数を実行しています。でこの、コンテキストマネージャーを抜けるタイミングで、処理が完了しているというのが、基本、公式ドキュメントのサンプルです。これをギャザーで書き直してみましょう。まあ、こんな感じです。同じようにサムコロ、アナザーコロというのをまとめて実行しています。なんならギャザーの方がシンプルじゃんというような感じすらしてしまいます。はい、ただ、タスクグループはまとめて処理するだけではありません。大きな特徴が2つあります。同時に発生した例外の補足と例外発生時のタスクのキャンセルというのを行ってくれます。はい、一つずつ見ていきましょう。まずは同時に発生した例外の補足です。はい、バッと書いていますが、同時に発生した、複数のタスクをまとめて処理するので当然例外も同時に発生する場合があります。 3.10 以前でまずどうやって補足するのかというのを見ていきましょう。 Gather を使います。で Gather には例外に関するオプションがあって Return Exceptions というのがあります。これの指定あり番となし番それぞれちょっと見ていきましょう。はい、まず事前準備です。同時に実行する非同期関数を3つ用意します。こんな感じです。まあ、コロサクセス、成功するやつと、バリューエラーをレイズするやつ、タイプエラーをレイズするやつです。はい、では、これらの3つの非同期関数をまずはリターンエクセプションズの指定なしで見てみましょう。はい、こんな感じです。ここで3つ指定しまして、で、エクセプトを補足してみましょう。このコードを実行してみます。はい、まあ、こんな感じです。バリューエラーのみ補足でタイプエラーは補足できません。ギャザーのリターンエクセプションズの指定をしない場合には最初の例外のみを補足して、後の、エラーは握りつぶします。はい、では続いてリターンエクセプションズの指定ありを見てみましょう。
指定ありの場合、すべてのタスクを実行した後に結果をリストで返します。タスクが残っていてもそれをすべて実行します。戻り値のリストをチェックする必要がある。中でどんなエラーが返っているのかなというのをチェックする必要があります。はい、では指定するコードを見てみましょう。 Returns Exceptions を True にします。はい、まずこれを実行してみましょう。はい、とすると、リストで結果が返ってきます。はい、でどんな例外を発生したかっていうのの確認が必要です。はい、ちょっとマッチケースで書いていますが、リザルツの中を見て出力しています。ではこれを実行してみましょう。はい、まあ、こんな感じで中でどんなものが起きたかっていうのをチェックする必要があります。そして全てのタスクの実行が必要です。それぞれ課題を見てみましょう。指定なしの場合、最初の例外以外補足できないというのが課題です。発生した例外を全て記録できません。リターンエクセプションズの指定ありの場合、戻り値のリストをチェックする必要があります。そして全てのタスクを実行しなければなりません。まあ、そんなに課題ではないかなという気もするんですが、まあ、例えば10個の HTTP リクエストを同時に投げるという場合、最初のタスクに例外が発生しました。残り失敗するかもしれない9つが完了するまで待つことになります。たとえ結果10個全てが同じエラーになったとしてもです。これを解決するのが Async IO タスクグループと進行文エクセプトアスタリスクです。はい、では実際にコードを見てみましょう。事前準備の部分は非同期関数、先ほど用意した3つは変更ありません。はい、で、タスクグループで例外を補足していきましょう。はい、まずタスクグループで書く場合こんな感じですね。先ほどの、公式ドキュメントのように、コンテキストマネージャーでタスクグループを利用します。これで例外を補足する必要があるので、トライエクセプトで囲います。見た目すごくシンプルで同期処理のようにエクセプトを補足できます。さてこれを実行してみましょう。はい、はい、という感じです。2つのエクセプションを補足できていることが分かるかなと思います。はい、同時に発生する例外を補足できるようになります。そして同期処理と同じようにな書き方で読みやすい。これが Async IO タスクグループの1つ目の特徴です。はい、で先ほどのコードでやはり気になるところが少しあります。エクセプトアスタリスクです。 Python とアスタリスク、先ほどニッキーさんのトークの中でもアスタリスクについて触れられていましたね。あそこに新しい兄弟が1人追加になります。はい、ではエクセプトアスタリスクを見ていきましょう。はい、PEP654 エクセプショングループス&エクセプトアスタリスクで追加された 3.11 の進行文です。組み込みの例外型のエクセプショングループ 3.11 で追加されたものですね。これと合わせて使います。エクセプショングループというのは関連性のない複数の例外を発生させる必要がある場合に利用します。今回の場合ですね、エクセプショングループはメッセージを受け取ってシーケンスでエクセプションを複数受け取ります。エクセプショングループ自体はエクセプト、トライエクセプトでも補足できます。でトライエクセプトアスタリスクで補足すると、シーケンスで持っている複数のエクセプトを同時に解釈します。はい、Async IO タスクグループでのエクセプショングループがどうなっているかちょっと見てみましょう。タスクグループ、CPython のすみません、タスクグループパイ実装のコードです。はい、コンテキストマネージャーの、を抜けるときに通るダンダーエグジストの中で、エクセプションをまとめてベースエクセプショングループというのにまとめてこれを、レイズしています。このような形で複数の、エクセプションを返していることが分かるかなと思います。はい、このエクセプトアスタリスク何のために生まれたのでしょうか。答えは PEP654 の中にあります。654のモチベーションに4つのケースが書いてあります。今回注目するのは1つ、その中の1つのコンカレントエラーズというものです。同時に発生するエラーで、複数のタスクが喪失する例外を処理する良い方法が現状ないというふうに書かれていて、また Async IO Gatherの課題もそこに書かれています。エクセプトアスタリスク構文は非同期処理のために実装されたと言っても過言ではないようです。はい、
エクセプトアスタリスクについて詳しいリソースいくつか、貼ってありますので、気になる方はぜひ見てみてください。 PythonJP の、記事もとてもよく分かりやすいのでおすすめです。はい、というところで例外について見てきました。はい、ここからは例外発生時のタスクのキャンセルについて見ていきたいと思います。タスクのキャンセルって皆さん意識したことありますか？これを Python 3.10 以前と 3.11 でそれぞれ見ていきましょう。例外発生時のタスクのキャンセルです。例外が発生した場合、同時に実行してた残りのタスク、終わってないものですね、はどうなるんでしょうか。実装によりますが、残りのタスクがそのまま実行されてしまうケースというのがあります。Async 化用ギャザーを例に残ってしまうケースというのを見てみましょう。非同期関数を、事前準備ですね、非同期関数、実行する非同期関数を1つ追加します。この一番下のやつですね、Async def call long というものです。Async 化用スリープで1秒待って完了していないタスクが出力していますというのをプリントします。はい、ではこれを、ギャザーで実行してみましょう。タスクが残ってしまうケースです。変更点はさっきのところ3つ目、コロロングという作った非同期関数を実行するように変えています。で、分かりやすいようにエクセプトを抜けた後に終了というのを出力します。はい、はい、実行してみるとこんな感じの動きになります。例外が発生した場合、他のタスクは動いたままです。エクセプトを補足した後に終了というエクセプトの後のものが出て、その後に抜けたはずの、非同期関数の中の出力が出てきていることがお分かりいただけるかなというふうに思います。ちょっと気持ち悪いですよね、止めたいなって思ったり、ロールバックしたいっていうふうに思うこともあるかもしれません。ここで使って有効なのがキャンセルです。はい、例外が発生した場合はタスクをキャンセルするというのができます。キャンセルは 3.11 で追加されたものではありません。ちょっとこれからキャンセルの基本についてお話ししたいと思います。 3.10 以前で Async 化用ギャザーを利用した場合のキャンセルです。タスクが残ってしまう処理、先ほどの処理を修正していきましょう。修正の観点は3つです。キャンセルされる非同期関数コロロングのところにキャンセル時の後処理というのを追加します。で、残っているタスクの確認とキャンセルを指示します。キャンセル後終了、処理の完了を待つというこの3つになります。まずはキャンセル時の後処理というのを追加してみましょう。はい、でキャンセルにはタスクのキャンセルというメソッドを利用します。これタスクにキャンセルを要求するものです。キャンセルされたタスクへ Async 化用キャンセルドエラー例外というのを送出します。キャンセルされたタスクに例外が飛んでいきます。そのため非同期関数内でこのキャンセルドエラーを受け取る必要があります。さらに、非同期関数内でその、キャンセル処理の最後のところにキャンセルドエラーを再送出する必要があります。ちょっとよくわかんないですね。実際にコードを見てみましょう。はい、事前準備の、コロロングというコードを修正していきます。はい、まずは、Async 化用キャンセルドエラーというのを受け取る必要があるので、この中で、キャンセルドエラーを、補足します。そして Async 化用キャンセルドエラーを再送出する。はい、こんな感じでキャンセル処理を追加します。キャンセル処理の中で今回はキャンセルされたタスクが出力していますというような出力をプリントするのを、追加しています。はい、では続いて、修正の観点の残りの2つですね。残っているタスクの確認とキャンセルを指示するというもの、そしてキャンセル後の処理の、キャンセル後処理の完了を待つというのを追加していきたいと思います。キャンセル、こんな感じでキャンセル、エクセプションが起こったときにどのタスクが完了していないかとかっていうのを確認するのにタスクダウンというものですとか、キャンセル後の処理の完了を待つためにまた Async 化用スリープをちょっと入れてみたいと思います。ではコードを修正していきましょう。はい、先ほどのギャザーを呼んでいたコードです。はい、まずこの部分ですね、タスクの状態を確認しやすくするためにクリエイトタスクというのでタスクを作ります。処理としては特に変更はありません。はい、
で、コードの中盤のところですね、フォータスクインでタスクの中を見てタスクダウンというので、ブーリアンを返すので終わってないものはフォルスが返ってきます。これで終わってない未完了のタスクを特定します。そしてそのタスクに対してタスクキャンセルを実行してキャンセルを指示します。はい。で最後に、キャンセルされた処理の待ち合わせをするために完了待ちのエーシンクアイオスリープというのを入れます。はい、全体こんな感じです。はい。でタスクが残ってしまう場合の出力をちょっとおさらいしましょう。はい。先ほど、例外補足して終了というのが出力された後に残っているタスクからの出力がありました。これが、キャンセルされたタスクが出力していますというふうになることを想定しています。はい、では修正したコードを実行してみましょう。はい、まずバリューエラーでエクセプトを補足してキャンセルされたタスクが出力していますというのを出て終了というふうになります。キャンセルされると非同期関数側でキャンセルを補足します。はい、これはキャンセルの基本になります。タスクの状態のチェックですとかキャンセル処理の待ち合わせというコードが必要になります。はい、では Async IO タスクグループで、キャンセルがどのように行われるかちょっと見ていきましょう。タスクグループではコンテキストマネージャーを抜けるタイミングで残ったタスクがキャンセルされます。勝手にです。キャンセル処理の完了も待ってくれます。以上。はい、何もしなくていいんです。すべてキャンセルした状態で、コンテキストマネージャーを抜けてきます。では先ほどのギャザーのコードをタスクグループでリファクタリングしてみましょう。はい、この部分を、タスクグループで書き換えます。はい、でクリエイトタスク見直します。ギャザーは不要なので削ってしまいます。はい、で例外の補足のところはエクセプトアスタリスクで同時に発生する例外を補足できるようにしておきます。はい、でタスクの状態の確認とキャンセルを指示するこれらのあと待ち合わせをするコードですね、これらのコードが不要になります。はい、こんな感じです。ではこれを実行してみましょう。はい、まずはじめにキャンセルされたタスクが出力されていますというのが出た後に例外が出力されて終了というふうになります。先ほどは、例外の後にキャンセルを実行していたため例外の後に、キャンセルされたタスクが出力していますというのが出ていたんですが順序が入れ替わっていることがわかるかなというふうに思います。キャンセル処理のキャンセルの指定と待ち合わせを含めてタスクグループの中で完結します。とても予測しやすい動作になっています。タスクグループを出るタイミングではもうすべてが終わっているよという感じになります。はい、で Async IO タスクグループの特徴を2つ見てきました。はい、同時に発生した例外の補足では従来のような書き方でシンプルに例外を補足することができます。エクセプトアスタリスクによって同時に発生する例外を余すことなく補足できます。例外発生時のタスクのキャンセルでは指示することなくキャンセルされます。キャンセルを実行タスクを実行するときにキャンセルというものを意識することがなくなります。はい、これで、動作が予測しやすくて安全でかつ読みやすい Async IO の書き方ができるかなと。でちょっと新しいハローイッシュワールドを、考えてみましょう。はい、まずインポート Async IO をして、デフメイン非同期関数を定義します。でタスクグループでタスクを作ります。はい、で例外の補足も足しましょう。はい、こんな感じでとてもシンプルで書きやす、読みやすいコードになります。はい、3.11 ではこれが新しい定番、まあ、僕の考える最強のと言っていいのではないかなというふうに思っております。はい、そして、本で出てきていたハローイッシュワールドオブエーシンク IO の部分です。この部分何をしているかというとタスクの状態のチェックとキャンセル処理の待ち合わせをしていました。なので 3.11 でもし書き換えるとすればこのような書き方ができるのではないかなというふうに思います。2020年に出た本で内容それほど陳腐化していないのでぜひ気になる方は読んでみてください。はい、まとめです。
はい、Async IO は外部 IO のためのものです。外部に依存するため例外も発生しやすいです。ここで Async IO タスクグループにより例外の補足とキャンセルについてご紹介しました。とても書きやすくて読みやすいです。タスクグループ触ってみようかなとか、例外キャンセルが今までの例外キャンセルの考え方とかが今までのコードを見直すきっかけになればいいなというふうに考えています。はい、より快適な Async IO ライフをお過ごしください。まあ、書こうかなって思っていただければ嬉しいなというふうに思っております。はい、打足です。まあ、ちょっといくつか、書いていますので、まあ、コード等は、先ほどの GitHub に置いているので動かしてみてください。Async IO まだまだ新機能があって、はい、あります。また見てみてください。で、あと予定校だったところで、すみませんというところ、なんですが、タイムアウトや、歴史進化の歴史サードパーティーでの非同期実装などなどあります。ぜひ気になる方あればトークの後でも構いませんのでお気軽にお声かけください。はい、謝辞です。はい、とてもお世話になりました。ありがとうございます。はい、以上になります。ご清聴ありがとうございました。ご発表ありがとうございました。もしご質問ある方はスライドの方に書き込みを行ってください。現在スライドにはいくつか質問やコメントが上がっているようですので、ご紹介をしていきたいと思います。まずご質問に関してなんですけど、スレッディングやマルチプロセッシングとの使い分けはどうすればいいんでしょうという質問が上がっておりますが、いかがでしょうか。はい、ありがとうございます。はい、スレッディング、マルチプロセッシング、よく企画の対象になります。で、処理する得意な処理がそれぞれ違います。スレッディングは CPU バウンドなもので、スレッディングや Async IO は IO バウンドなものというふうになります。で、スレッディングと Async IO どっちも IO バウンドが得意だったらどっち使うのというところなんですが、Async IO を使う場合には Async IO そのコード全体がサードパーティーのライブラリも含めて Async IO 対応している必要があります。コストとしてはスレッディングより Async IO の方がシングルスレッドで動くので良いのですが、その他のライブラリの関係でスレッディングを使うか Async IO を使うかというのをご検討いただければなというふうに考えております。はい、ご回答ありがとうございました。他にコメントとしてはコンカレント .futures を使っているからというコメントがあり、前半のご質問に対してのコメントのようにお伺いできます。で、続いて、質問としてタスクグループとギャザーではどちらが非同期関数にキャンセルが走るのが早いですかというご質問がありますが、いかがでしょうか。そうですね、ベンチマークを取ったわけではないんですが、実行するタイミングとしては、確実に、まあそうですね、確実にって言えないんですけどタスクグループの中で入る方がキャンセルに届くまでの行数は短いです。なるほど、はい、ありがとうございます。いくつかまだ質問が来ておりまして、もうギャザーを使う理由はないのかなという質問がありますが、はい、ありがとうございます。はい、ギャザーを使う場合は、先ほどちょっとお話したリターンエクセプションズというのをトゥルーにして使う場合は残るかなというふうに思っています。投げているタスクすべて全部完了させていいよという場合はギャザーをオプションをつけて使う。で、オプションつけないで使う場合には、タスクグループの方で使えていけば良いかなというふうに思っております。なるほど、ご回答ありがとうございます。あとまだまだ来ておりまして、ありがとうございます。シンクな従来コードをアシンク IO 化するための進め方のコツなどあれば教えていただきたいですとコメントがあります。はい、ありがとうございます。そうですね、先ほどちょっとお話ししたんですが、関連するライブラリが Async IO 対応している必要があります。で、まずはそこを確認するところからというところで、加えて、
して対応していれば変えていくというのはが良いかなと思うんですが、どうしても同期処理が残ってしまう場合というのもあるかなと思います。そういう場合には、コンカレントフューチャーのモジュールで、イベントループの中に登録して同期処理を動かすことができます。なので両方混在させることもできますので、同期処理で動かしたい場合はそういったコンカレントフューチャーモジュールを使って、共存させていく、でちょっとずつ深海を対応していくというのも良いのではないかなというふうに思います。なるほど、ありがとうございます。もういくつか、取り上げさせていただきたいと思います。コンカレントフューチャーズとアシンク IO の使い分けを知りたいですとコメントがありまして、こちらいかがでしょうか。はい、ありがとうございます。コンカレントフューチャーズは、使いやすくしたスレッディングとマルチプロセスです。なので、用途としては先ほどの、お話しした感じで、何をさせたいかというところで、使い分けていっていただければいいかなというふうに思います。はい、ありがとうございます。そうですね、他には思い出は消えないみたいなコメントもありまして、すごく貴重な発表をいただきありがとうございました。内容でしたら、もし他に質問など、ございます方いらっしゃいましたら、この発表の後廊下などでもお話しすることができますのでよろしくお願いいたします。では時間になりましたので発表を、終了したいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。